はいどうもこんにちは、伊賀屋の寺澤です。今日はですね、伊賀屋が楽天市場から退店しましたというご報告になります。ですね、でなぜかと言いますと、まあいろんな理由があるんですけれども、うちの父と母が社長と、専務なんですけども、もう70超えてるんですね。で、いつもどうなってもおかしくないと、いう年なので、で、なのですが、売り上げはどんどん上がってるわけです。で、もう、どうしようかと、スタッフをもう一人、雇うかとか、いろんな選択肢がある中で、まあ私も年ですし、まあいろいろ今まで頑張ってきましたけども、もう疲れたというのもあって、退店することになりましたというご報告ですね。はい。で、まあもう一人雇ってもっと売り上げはアップしてどうのこうのするっていうのもいいんですけれども、もう若い時から自分とこのホームページ立ち上げたりとかいろいろやってきましたので、もうそろそろガツガツやらずに和気あいあいとのんびりと経営していこうかなという方向に行こうかなということになりました。はい。で、そうですね。で、もともと、私、東京にいて、で、帰ってきたのは23とか4とか、そこらなんですけども、その時に、私、伊賀屋を継ぐ時に、せっかく東京行ったんだから、なんか、自分の功績というか、を残したくてホームページを作成しました。はい。で、その時からなので、もうかれこれ伊賀屋の自社サイトというものは20年近くになります。はい。で、まあまあそれはそれであるんですね、今現在で、まあその頃の主力商品がフィギュアですね。フィギュアだったので、フィギュアがいっぱい載ってます。で、途中からキャラクター雑貨とかも扱い始めたので、いや、キャラクター雑貨もいっぱい載ってます。で、ガスガンとか、そういう、ミニカーとか、プラモデルとか、そういうものは載ってないんですね。っていうのは、在庫管理がすごく大変なので、載せるとすごく、なんか、ホームページ上では在庫あるのに、実際ないとか、そういうことになってしまうんで、載せてないです。で、電子タバコ、ベイプに関しても載ってます。はい。扱いを始めた2、3年前ぐらいから載せ始めたので、結構な数載ってます。もう、載ってるんですけども、途中からというか、まあ、楽天が14年目ぐらいになるんですね。で、ベイプ始めた、取り扱いを始めた時から、楽天にも載せ始めて、もう楽天の方が多く載ってたんですね。で、途中から、自社サイトの方には、載せなくもなってきたし、売れて削除するっていう作業もあんまできなくなってきたんで、放置な状態になってました。自社サイトは。はい。で、まあ、いろんなものが載ってる中に、電子タバコ、ベイプも載ってたり、いろいろが混在してると、ちょっとまずい、ホームページ的にはあんまり良くないホームページになるのかなと思って、この度ですね、電子タバコベイプの専門のちゃんとした伊賀屋の電子タバコベイプ部門のサイトを独立で専門で構築中でございます。はい。で、実はですね、今ちょっとまだ全然載せれてなくて、まだ掲載商品数は全然足りてないんですけれども、実はもう、
ご購入は可能な状態になってます。はい。なので、こうやってやればいいのかな。下の概要欄に、その、イガヤ専門ベープサイトの URL は貼っておきます。はい。なので、見ていただければ、載っているものに関しては、ご購入は可能になっております。はい。そうですね。載せている順番としては、まあ、旬な、小アイテム、商材と、あと店頭でベープ販売して売れたものは、そこから在庫数を減らさなければならないの で連動してないんで、そういう作業が必要なんですね。で、その店頭で売れたものを楽天サイトに載っているもので数量を減らしながら載せ移しています。はい。なのでどれをが載っててどれが載ってないとかはあんまめちゃめちゃになってますが、もし、予告なく楽天を退店してしまったので買い物カゴに入れたままで買えなくて困ってるとか、そういうことがある場合はお電話でもメールでも各 SNS のメッセンジャーでも何でもいいんでお伝えいただければ、そのアイテムを優先的に掲載をさせていただきます。はい。でですね、あと今カード会社と今契約をの審査中で、今まだ通ってないんでまだ使えないんですけれども、今の時点では使えないんですが、契約が成立すればイガヤのそのサイトでも、カードのご利用、カード支払いができるようにはなります。はい。それはもう、審査次第ですね。はい。になっております。で、楽天の、なんていうんですか、イガヤとしての楽天へログインする ID、会員としてですね、ログインができるのが3月中旬までなんですね。3月十何日まで。なので、それまでには、本当の主力商材は全部移し切らなきゃならないんで、それを目標にしています。はい。で、まあそうですね、これからはのんびりとと言っちゃあれなんですけども、まあ私若い頃は体が続くまで無理ができれば無理してでも働くっていうスタンスだったんですね。で、まあちょっと無理もできないような年になってきましたんで、一つのこの人生の分岐点ですね。はい。ということで、14年ぐらい続けてきました楽天市場を退店させていただきましたということで、お知らせと、その今構築中ですという今後の経営方針のお知らせでした。で、やっぱり、早く、掲載をしないと、今まで仕入れたものの支払いとかにありますんで、あとはお客様にご迷惑かけてしまいますんで、もう早めに、もう掲載はさせていただきたいとは思っています。はい。というご報告でした。今後ともよろしくお願いいたします。さようなら。